これ美味しい。それとも懐かしい。シェルの竜田揚げ弁当。味変わった。味変わった？ガーリックっぽいニンニク汁。あ、そうなんだ。すごい。でもおかずに合う。真剣モード入った。真剣モード入ってる。どこ向かってるのこれ。もう山梨の道志の森キャンプ場ですか。ゴーゴー。満車だ。早く出てあげなきゃ。いっぱい買った。いっぱい買ったー。でもここいいじゃん。でも涼しくて気持ちいいね。なんかいい感じ。安いよね、1100円。安い。ね、すげえパリッパリってるよ。ハゲた？ハゲてないよ。じゃあな、ハゲてないよな。なあ。2つ並べてやっちゃダメですよってやつよね。まさにそれだったね。ね。やっちまった。コンポタージュこぼしちゃった。ね。一かけ食べる今。食べる。はい。いただきます。いただきます。はい、みじんにします。みじん切りです。ちょっと粗めにして。ってなっちゃっただけだから。え？オッケー。まずは玉ねぎを入れて。こんなにするまで炒める。美味しそう。おいで、蓋おいで。ほら、で、開けた。いくぞ。ドン。豚がやってきた。これめっちゃ美味しそう。めっちゃ美味しいの。これよこれ。美味しいの。美味しいの生で。あ、もうこれだけで美味しい。あら。68円だって。なんかもったいない。美味しい。これうまいっす。国産4種ミス。うん、めっちゃ美味しい。そのまま使える。いいお豆。すいません、ズルします。タコライスソース使います。いい匂い。美味しそう。食べる。お。食べた？うん。硬いとこの方が好きだと思う。ねえ、何その揚げ方。出した？え、いらないの？あ、いらない。ごめんな。うん。はい。それとも
ちゃんがずーっと見てる横で。はい、完成。すっごい美味しそう。ほら、美味しそう。危ねえ、ごめん。いただきまーす。はーい。うん、美味しい。美味しい。夏っぽさがある。めっちゃサクサクしてる。おいで。はーい。ワンちゃんのやばいっしょ、すみれのね。見たらもう来た。でかいよね。だって俺の拳よりでかいもん、俺の。げんこつやばいよね。持ってった。あっち持ってった。独り占めせ。ね。美味しそう。それはね、なんかあっちに持ってって。じゃんもう。いた。体調悪くないよ。めっちゃ元気じゃん。さか元気出たな。高山病かもしれない。高山病。コーヒーあるじゃん。よかったね。そこ行く？あ、そうなの？コーヒーはあんま覚えてない。覚えてる。覚えてる。俺は覚えてる。あ、優しいか。優しい味？よかったよかった。あ、大丈夫かも。いけそうじゃん。あ、見て。めっちゃ柔らかそう。めちゃくちゃ柔らかい。溶けてる。見てみたの。お肉できそう。いっぱい。シャーベット状。あら。美味しいよ。食べて食べて。目死んでるよ。大ちゃん目死んでるよ。死んでないよ。四角カビなの。四角いだから一日の顔なの。僕じゃない目なの。見向きもしないよ。あ、来た。見た。隠れようとしてんの。